皆さん、このイケメン猫ちゃんをまだ覚えていますか？この猫は、そのかっこよさとハンサムさで非常に有名な猫です。さらに、とても賢くて、人間の言葉を理解することもできます。もし皆さんが、にゃーにゃーと言うと、この猫も、にゃーにゃーと返してくれます。そんなに有名なのに、メガネがそのイケメン猫の美貌を完全に封じ込めてしまいました。でも幸いなことに、記者のオレンジ猫からの情報によると、私たちはこのイケメン猫の貴重な映像を入手しました。こちらは子猫時代の映像です。そしてこちらが遊びに出かけた時の映像です。正直に言って、このハンサムなグレー猫もとても印象的ですが、オレンジ猫レポーターによると、その美しさはオレンジ猫にはかなわないそうです。